おいでって言った三拍子、この鼓動のリズムを止めないで、あなたのそばで笑っていたいだけなのね。さよならの言葉は何通り交わした約束は忘れないで、あなたとただ繋がっていたいだけなの。僕の恋が鳴った赤の他人のふりしてみても、ずっと騒がしいんだ。ほんと眠れる夜が恋しい。ほらもしかしてなんて思ったりして、でもやっぱ